皆さんこんばんは。ワイワイニュース山崎です。今日は2020年の10月の22日木曜日ですね。時間がまたしても遅れまして、現在日本時間の10時14分ということで1時間15分ぐらい遅れました。申し訳ありません。今日のメインテーマですけど、このコメント欄にアップしましたように日本には憲法裁判所とともにフランスの共和国法院政治英語のようにですね、首相を含む内閣閣僚が職務上犯した国家権力犯罪を裁く特別裁判所が絶対に必要だというのが今日のメインテーマです。今日のワイワイニュースライブは通算で3102回ということになっています。昨日の英日語放送もここずっとですね、配信妨害なかったんですよね。ですから今日もないことを願って、放送を開始したいということで、現時点の映像と音声は問題なく配信されているということです。雪丸松さん、白熊スタンプですね、それからいつもたくさんのコンティニコインいただいている初耳さんが 1,2,3,4,5,6,7 枚ですね、ありがとうございます。そして土山純一さんがお茶爆天配信ありがとうございます。これはコンティニューコインが2枚ですね。そして今日の放送の前のコメント、砂月さん、コロナ対策、財政赤字はいずれ国民が背負うと、政府に都合が良すぎる MMT の問題点と、矢口真という人ですか。それからMMT、財政赤字は問題ないわ、やはり危険と。それからアリ地獄天国、10月24日から都内で劇場公開、国内外で高い評価と。それから田中流作ジャーナル、これ今日私も取り上げましたけどね、菅首相慢性であれば OK と警察が見解ということですね。それから社説、激戦地の土地、土砂投入、人道上許されない行為だと、琉球新報ですか。これは沖縄の激戦地に埋め立て用の土砂で埋めちゃうと、こういうことなんですかね。ミルキーさん、コンティニコイン、ミルキーさん お久しぶりですね、2枚ですね。から K さん、コンティニコイン、3枚ですね。ということで今日の放送を始めたいということで、第1部、私の情報発信活動、昨日水曜日の放送には配信妨害ありませんでしたということです。それからテレビ放送で一昨日火曜日の日本語放送メインテーマ、過失訂正版のケルトン教授が提唱する MMT 現代貨幣理論は現状を隠したインチキ理論、ロスチャイド国際金融マフィアが仕組んだ謀略経済理論だと、こういうメインテーマで、ライブ中継および録画配信したんですね、ツイキャスと YouTube。 そして現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスが239名、 YouTube が150名で、トータルで389ということです。そして昨日水曜日の英日語放送のメインテーマ、これ MMT ですね。ですから火曜日の日本語の放送のメインテーマを英語、英日語放送で、やったということですね。でこれもツイキャスと YouTube で、配信したということで、現時点での視聴者数ですけど、ツイキャスが97名、YouTube が70名で167名ですね。そして今朝木曜日の午前10時に英語ラジオ放送をツイキャスで配信したということで、タイトルはまあ英語ですよね、英語版です。ツイキャスとそれから YouTube で視聴者数ですけど、ツイキャスが27名、 YouTube が11名で38名と、こういうふうになってます。K
ケイさん、そうです。沖縄の辺野古に埋め立てに使う沖縄の土には戦争で沖縄戦で亡くなった人々の遺骨も入っているのではないでしょうかと。岸信夫防衛省が沖縄県知事と会いました。全くすれ違いですと。そうですよね。それからブログ記事配信ですね。これは火曜日の日本語放送のメインテーマをブログ記事化したということで、これを水曜日に配信しましたということで、私のブログ記事サイトですね、グーですね、それと昨日の英日語放送を今朝、英日語の記事としてブログ配信したと、それと英語の記事としてブログ配信したと、そして日本語記事として3つに分解したんですね。日本語記事それぞれをグーで、ブログ記事化して配信し、かつ、Facebook とかあるいは Twitter あるいはメーリングアドレスで、おそらくまあ毎回1万件ぐらいのところに行ってんじゃないですかね、という状況ですね。そして私のブログサイト杉並からの情報発信ですの訪問者数ですけど、昨日水曜日10月21日段階で、訪問者数 IP アドレスが939、ページビューが2223と、こういうふうになってます。で、第2部として私の主張ということで、今日のメインテーマですね、日本には憲法裁判所が必要だと、それとともにフランスの共和国法院政治英語のように首相を含む内閣閣僚が職務上化した国家権力犯罪を裁く特別裁判所が絶対に必要だと、こういうのが今日のメインテーマですね。日本には憲法違反を専門に裁く最高権威の憲法裁判所がないために、安倍晋三や歴代自民党政権が憲法改正の名のもとに現憲法を否定して憲法違反を公然と繰り返しても憲法違反で処罰されないと、そのために日本は憲法違反が常態化する異常な国家、無法国家となっているんだと。で、そして日本にはさらにですね、さらに日本にはフランスの共和国法院政治英語のように、首相を含む内閣閣僚が職務上化した国家権力犯罪を裁く特別裁判所がないために、安倍晋三が首相在任中の7年8ヶ月の間に犯した数多くのさまざまな国家権力犯罪が一切摘発されないと、逮捕起訴もされないと、刑務所にも行かないと、で彼は無罪放免されたままなんだと。でもしも日本にですね、憲法裁判所とから日本版共和国法院が存在していたならば、安倍晋三は元より歴代自公政権の国家権力犯罪を主導した自民党と公明党創価学会の政治家全員と、それに加担した霞が関国家官僚の全員はとっくに刑務所送りになっていただろうとこういうことなんですね。岡本太郎さん、コロナ犯罪が増えてますねということですか。で、私は以下の記事を読んで初めてフランス共和国法院政治英語の存在を知りましたということで、この前も紹介したんですけど、これ結構古い記事なんですよね。2020年7月4日なんですよ、 AFP 日本語版。この記事私見てなかったんですね。で、これは画期的な記事なんですよ。フランス前首相ら3閣僚を捜査へと、新型コロナ対応でということで、こういう記事なんですね。それで写真が載ってるんですよ。このひげ面のおっさんが前首相なんですね。で、この女性がその彼、ピエールかな、フィリップ前首相の元での
厚生、保健大臣と、そしてもう一人、これ現職の保健大臣なんですよ。もう一人、ああもう一人の写真はちょっと写ってなかったですね。3人なんですよ。訴追されたんですね。訴追っていうか、いわゆるこの フランス共和国法院が検察に対して捜査を開始しろという判断を示したんですね。でこの文章を読みますよね。この記事、7月4日 AFP、 フランスの裁判所がエドワール・フィリップ前首相とアニエス・ビュザン前保健相からオリビエ・ベラン現保健相の3人について新型コロナウイルスの危機への対応で職務を怠った可能性を捜査することが分かったと検察当局が3日明らかにしたということだね。でフランスはモラン検事によると、捜査は閣僚の不正行為の申し立てを取り扱う共和国法院政治英語が主導すると。フィリップ氏は前首相ですね、3日内閣総辞職に伴い首相を辞任したと。ああこれはあれなんだ、翌日なんだ。フィリップ前首相が要するにマクロンから首切られたんですよね。でビュザン氏はパリ市長選に立候補するため2月に保健相を辞任したが落選したと。この女性ですね、同氏の後任にベラン氏がついたと。現職の保健大臣で、政治英語は寄せられた申し立て90件のうち53件を調査と、9件を捜査対象として認めると判断したと。申し立てを行ったのは個人や医師団体で、服役者も含まれているということで、これはだから一般市民、一般国民の申し立てをこの CRG フランス共和国法院が審査して、そして、決めたんですね。この3人を捜査の対象にするということで、これは画期的ですよね。そして、このフランス共和国法院政治英語とは何かということで、これはフランス語のウィキペディアより抜粋したんですね。で、概略で、共和国法院は政府のメンバーがその職務を遂行する際に犯した犯罪また法律違反を判断する権限を有する例外的なフランスの司法機関ですと。職務外で行われた行為については通常の裁判所が担当すると。で共和国法院は1993年に設立されたと。共和国法院の規則と権限は憲法に定められていると。共和国法院の裁判官は15名から なると、そのうちの12名は国会議員と、6人が下院議員、6人が上院議員から選ばれると。で残りの3人は治安判事から選ばれると、その中から1人が裁判長となると。で国会議員の裁判官は議会の通常選挙または補欠選挙のたびに更新され、下院及び上院によって選出されると。また治安判事裁判官は派遣員ですね、これは日本の最高裁にあったんですけど、派遣員によって選出されると。で各裁判官には同じ出身で選出された補欠裁判官が1人いると。万一ですよね、裁判官に事故があったり死亡したりした場合、補欠の人が任に当たるために、補欠裁判官というのが最初から決められてるんですね。15名なんですよ。それで下記のように日本国憲法、しかしですね、日本国憲法の第76条の1項司法権、2項特別裁判所の禁止の規定があるんですね。なぜなのかと。この規定は何かというと、1、すべての司法権は憲法第76条ですよ、すべての司法権は
最高裁判所及び法律の定まるところにより設置する下級裁判所に属すると。で2番目、特別裁判所はこれを設置することはできないと。行政機関は終身として裁判を行うことができないと。で3番目が、すべての裁判官はその良心に従い独立でその職務を行い、この憲法及び法律のみ拘束されて。笑っちゃうで。この3項なんていうのは裁判官が独立してるという憲法の規定なんですけど、実際日本の裁判官3000名いるんですけど、もう独立なんか全然しないですよね。でこの憲法第6条の第3項の規定で、全ての裁判官はその良心に従いと、独立してその職務を行うと、職権を行うと。で憲法及び法律にのみ拘束されるって書いてあるんですけど、実際は最高裁事務総局という、権力機構ですね、3000名の日本の裁判官の一挙一投足、生活を全て監視、し、もしも事務総局の意向に沿わないような判決を出したら昇進させないと。そして一生、地方の土佐回り、で終わらせるということを実際やってるんですよね。だからみんなひらめ裁判官になってるわけですよ。だからこういう現実と、それからこの憲法第76条の3項、この憲法の規定とそれから現状が全然合わないっていう、まあ憲法違反状態がそのままずっと70何年間続いてるって一体何なのかということを考えた方がいいですよね。これね、もうそろそろ日本国憲法は誰も尊重しないし誰も守らないと。で公然と安倍晋三をはじめとする自民党、自公、歴代内閣の閣僚、首相、閣僚、政治家、国会議員は公然とですね、自民党自身が立党の最初からの立党の理念としてこの憲法を否定して、大日本帝国憲法に差し替えるということを岸信介が言って、それをずっと安倍晋三の自民党のいわゆる主流派がずっとそれを実行してきたんですよね。だから憲法違反をするってことがもう常態化してるという異常な国になってるんですね。だからそれは何なのかと。そして安倍晋三がこの7年8ヶ月に行ったいわゆる、国民資産の横領、アベノミクスという350兆円の政府支出、財政支出と、から日銀、黒田の行った350兆円の貨幣創造、計700兆円が一体どこに行ったのかと。ほとんどが大企業と金持ちと、それから金融経済の方に行って、実体経済にほとんど行かないから、この低成長で終わっちゃってるわけですよね。これこの前これ日本の実質経済成長率の推移なんですね。で安倍晋三内閣が誕生した2012年12月ですから、実際は2013年、経済成長率 2.0、14年 0.38、 15年 1.22、 16年 0.52、 17年 2.17、 18年 0.28、 19年 0.67 と。これですよ。これでなんで700兆円もの国民資産を動員してどこに使っちゃったのという議論がほとんどないですよね。実体経済に700兆円も使えばですね、軽く 5%、6% の経済成長してられなんですよ。中国はそうですからね。だからどっか行っちゃってると。どこに行ったのかと。金融経済ですよ。博打ですよ。博打経済の方に行って、結局はロシアの国際金融マフィアの方、懐に入ってると。国民資産、日本の国民資産が。で、それを再度ですね、コロナパンデミックで、行ったんですね、行ってるんですね、現在も。
各国、アメリカ、EU、日本、イギリスの中央銀行がせっせせっせと金融緩和をして、ドルとか円とかユーロとかポンドをすりにすって、それをコロナパンデミックに直撃された、自他経済の担い手である国民、一般庶民、一般市民に使うんじゃなくて、ほとんど全てが金融経済の方に流されていると。だからコロナバブルが発生しているわけですよね。そして28万人の超、いわゆる資産が30億円以上ある超富裕層が、この5ヶ月間で700兆円もの新たな資産を増やしたということが出て可能になるわけですよね。何の話してましたっけ。ということで、今日のメインテーマっていうのは、日本には決定的に欠けてるものがあると。だから今まではこのフランスにこの共和国法院という現役の閣僚の国家権力犯罪も捜査対象にするというね、そういう裁判所、特別裁判所がフランスに存在してんだってことは知らないですよね。ほとんど知らないんじゃないですか。私はこの AFP の7月4日付の記事をにたまたま読んで、あ、こういう裁判所があんだということを知ったんですよね。なんで日本の法学者、政治学者、ジャーナリストはこういう情報を流さないのと。もう意図的に流してないじゃないですか。だから日本には憲法裁判所がないってこと。だから憲法違反が常態化しても誰も罰せられないから、何度も同じような憲法違反が公然と行われて、そのことに対して憲法違反だって言ったとしても単なる叫びでしかないんですよね。野党の国会議員とか、あるいは市民活動家とか、あるいはメディアがこれは憲法違反だと言っても、それじゃ憲法違反を実際に判定する機関、本来だったら最高裁判所なんですけど、最高裁判所、日本の最高裁判所っていうのは一切高度な政治的な判断はしないというふうに自ら決めちゃってるんですよね。だから誰もいないんですよ。憲法違反に対して厳しく処罰する機関が日本にはないと。ということで、それをいいことにして、特に安倍晋三は、集団的自衛権の行使っていうのを、それまでは違憲だったんですけど、それを解釈変更して合憲化させて、そして、戦時立法っていうのを作っちゃったんですよね。これはアメリカの意向ですよ。 CSIS、 アミテージとかマイケル・グリーンとか、あの辺が以前からずっと提言してたことですよね。日本国憲法はもう邪魔になってると。日本国憲法があるから個別的自衛権の行使だけで集団的自衛権の行使ができないでると。だから安倍政権はこれを解釈変更して、安全保障、特別立法をしろというのを前から散々圧力をかけてきて、で安倍はそれをせっせせっせと内閣、法制長官の首を切ってですね、解釈を強制的に変更したと。こんなことは憲法違反そのものでしょ。だから憲法裁判所があれば、安倍のやってた解釈を変更して、戦時立法みたいな、集団的自衛権の行使を可能にするような法案を強制成立させたことに対しては違憲だと。差し戻し、
無効判決出たはずですよね。でも日本には残念ながら最高憲法裁判所がないからそのままなっちゃってるわけですよね。いくら野党の国会議員とかあるいは何万人動員して、国会前で反対の集会やろうとしても何の力もまんないということでしょう。だからそれとともに今日のメインテーマであるこのフランスの共和国法院という、これ画期的ですよね。閣僚が職務上課した権力犯罪に対して、強制捜査するかどうか判断する特別裁判所が存在するんですね。だから日本にも存在してればですね、安倍晋三、特に安倍晋三が犯した、でその前は小泉純一郎とか、その前は中曽根とかですね、あの辺が犯した国家権力犯罪っていうのは党に、刑法上の処罰されて、彼らは畳の上では死ねなかったんですよ。中曽根なんていうのは、あいつは本当の悪ですからね。だから彼は刑務所の中で死ぬ運命にあったんだけど、幸いにも彼にとっては幸いにも日本にはあの日本版共和国法院がなかったから、あれほどの国家権力犯罪を犯してものうのうと準国葬みたいな1億円2億円の国葬をの対象になっちゃってるわけですよね。何でしたっけ。ということで今日のメインテーマはそういうことでした。訂正、日本に欠けているものはまだありますと。まともなナショナルセンター、たゆまの努力で平和を守り抜く決意を持った大衆がいないということですかね。でも結局あれですよね、あの市民運動等で、戦後の市民運動、護憲運動とか、あるいは平和を守れとこういう運動っていうのはものすごい大きな力になったんですけど、結局それを法的に保護する、法的に、法的な強制力を持ったいわゆる制度が欠けてるんで、結局一時的にその反対運動が盛り上がっても時間が経てば沈静化しちゃうんですよね。だから憲法違反を断固として取り締まる憲法裁判所の存在と、それから政権の閣僚が権力を使って権力犯罪を行った場合の処罰が、処罰を可能にする共和国、日本版共和国、法院ですね、が絶対必要なんですよね。キララカットさん、コンジニコイン2枚ですね。野口忍さん、コンティニューコインですね。今夜もよろしくお願いしますというですね、2つですね。のこのこさん、和を持って角をなくそう。和洋さん、こんばんは。魔女狩りという印象も受けました。何か裏側には何かをそらすためのものだったり、現政権の批判などコロナの怒りの受け止め先を作ったり、そういう印象も持ちましたと。これは何の魔女狩りなんですかね。それからこの法が日本にあれば安倍、加藤、前厚労省、菅、田村、労省アウトと、そういうことでしょうね。それじゃなくてほとんど全員がアウトでしょ。だって憲法第99条の
すべての公務員、政治家、天皇、官僚は現この憲法を尊重し、遵守する義務があるとこういうことなんですけど、誰も遵守してないじゃないですか。誰も尊重もしてないじゃないですか。処罰規定がないからやりたい放題ということでしょうね。から金融経済の方にはほとんど流れているのお話から福島の話で、国が原発使っている予算もすごい金額になっていて、そのお金の使われ方も似たようなもののように感じましたと。感想ですね。そうですよ。要するに自分たちの利権のために税金を大量に、投下するという、まあ権力犯罪でしょうね。 K さん、お金持ちはますます金持ちになり、中流階級がなくなり、生活維持ができない人たちは追い詰められていくと。これが新世界秩序に変わるグレートリセットの本質ですと。グレートリセット、偉大なる初期化はタボス会議のテーマと。あ、そうなんだ。だから彼らなりにリセットするということでしょう。要するに、金持ちがますます金持ちになり、貧富の差が、中流階級がなくなり、貧富の差が無限大に拡大するというリセットをするというのがダボス会議の議題だったんですね。日本に欠けているものまではまともなナショナルセンター、ナショナルセンターっていうのは労働センターですよね。だ、戦う組合、そしてたやむ努力で平和を守り抜く決意を持った大衆と。だ、大衆はいると思うんですよね。ナショナルセンターはないですけどね。完全に総評解体され、中曽根がやったんですよね。これだ、これも権力犯罪じゃないですか。外国の3人の感想でしたと。これは外国の人の感想って何なんですかね。ベトナムの方のあれですかね。もう日本はだから魔女狩りの対象が外国人になっているということなんですかね。もう日本に来たくないと言ったベトナム人のなんか記事がありましたけどね。ということです。今日のメインテーマ、これのポイントだけでもアップしますが、時間がどうなんですかね。時間が33分か。じゃあ時間ありますんで、メインテーマの裁判の話、ちょっと分かんないですね。何の裁判か。ということで、今日のメインテーマですね。日本には憲法裁判所、憲法違反を専門に裁く最高権威の憲法裁判所がないため、安倍晋三や歴代自民党政権が憲法改正の名のもとに現憲法を否定して憲法違反を公然と繰り返しても憲法違反で処罰されないと。これはちょっとあれですね。
これですね、ミルキーさん、フランスが新型コロナの治療薬クロロキンを禁止、この薬で実際に、ラルール教授が多くの患者を救ったと、ペロン教授がクロロキンを禁止した政府を批判、コロナで亡くなった患者の遺族が連帯厚生大臣らを起訴したと聞きましたと。あ、そういうことなんだ。要するに職務怠慢、新型コロナウイルスパンデミックに対する対応が対応で職務怠慢があったの。この内容っていうのはこの禁止なんですか、クロロキンを禁止したことが入ってるんですかね。そのため日本は憲法違反が常態化する無法国家となっていると。こんな国家ないですよ。憲法擁護局っていうのはないじゃない。憲法を擁護するための機関っていうのはないんですよね。憲法擁護省とかね、どこにもないじゃないですか。国会の中にも憲法擁護委員会ってないでしょ。だから内閣の中にも憲法擁護省っていうのはないですよ。で、最高裁の中にも憲法擁護局ってないでしょ。こんな国あるんですかね。そして日本にはフランスの共和国派遣、共和国法院のように首相を含む内閣閣僚が職務上犯した国家権力犯罪を裁く特別裁判所がないためにと。これですね、ないために安倍首相が首相在任の7年8ヶ月に犯したさまざまな国家権力犯罪が一切摘発されず、逮捕起訴もされず、刑務所にも行かず、無罪放免されたままなんだと。こんなことが許される国ってまずないでしょうね。Kさん、 COVID-19 は彼らが使っている手段だと思いますと。大きな目的はおそらく第三次世界大戦の代わりに1984年世界へ世界中を動物王国、動物園ですかね、1984ですか、世界を見つけたにの手段と。恐ろしいことです。マクロンはロシアの手下なのでしょうと。そしてフランス、ミルキーさん、フランスが新型コロナの治療薬クロロキンを隠蔽、著名記者が告発と。製薬会社の巨大利権、クロロキンの闇と、最強スキャンダルに発展かと。ああ、それがあんだ。へえ、こういうあれがあったんですね。これをやはり告発した人がいて、90件あったって言うんですよね。そのうちの54件を審査して、そして9件に関して強制捜査しろというふうに、法院は判決を出したんですね。これはすごいスキャンダルですね。これ当然マクロンも絡んでるでしょ。これを利権のために隠蔽したと、亡き者にした、禁止にしたと、こういうことなんですね、内容はね。だからいわゆるマスクを大量に在庫をして流通させなかったとか、とそういう小さい問題ではないですね。これはすごいスキャンダルですね、これね。
訂正、憲法違反は国外追放または公民権永久停止または何関なんとかの刑、関関の刑くらいでちょうどいいと。だから国有財産の横領に関しては全財産没収ですよね、刑務所行きと。だから国家主権の外国への売り渡し、これはもう国外追放でしょうね。でも安倍なんかあれじゃないですかね、アメリカに追放されてもアメリカは断るんじゃないですか、行くとこないんじゃないですか。ということです。あ、なんだっけ、あ、今あれだ、メインテーマのポイントをアップしてるってことですよね。でもしも日本に憲法裁判所と日本版共和国法院が存在したならば、安倍晋三はもとより歴代自民党政権の国家権力犯罪を主導した自民党と公明党創価学会の政治家全員、政治家全員と、それからその結果国家権力犯罪に加担した、それに加担した霞が関国家官僚の全員はとっくに刑務所に送、刑務所送りになってただろうと、そういうことなんですよ。だから結局国家権力犯罪者が永田町と霞が関占領してるってことでしょ。和をもって3、感想補起、フランスの裁判所がエドワール・フィリップ前首相と保健相3人は魔女狩りに遭っているような印象もあるのでは、そういう、あ、そういうことなんですか。魔女狩りじゃないですよ、全然。だからさっきのフランスのワクチン、クロロキンを利権のために隠蔽したと、禁止したという利権絡みの国家権力犯罪があったってことでしょ。だからかなり明確な犯罪の証拠があったから、このように現職の保健大臣が前首相と元保健大臣とともに3人も強制捜査の対象になるってことは、よっぽどですね、明らかな犯罪事実が証明されてるってことでしょうね。単に魔女狩りっていうのは全然当たってないでしょ。日本には憲法裁判所を設立するために憲法改正が必要だと思います。だから憲法改正するには政権交代、市民革命政権の樹立しかないんですよね。自民党政権とかずっとついたら憲法改正できないですよ。憲法99条に違反した場合の別規定がないことを問題にして、憲法、現行憲法のままこの別規定を何とかするという政権交代が必要ではないでしょうかと。だから私言ってるのはあれですよね、まず自民党政権がこのまま自分たちに有利な時を狙って、自民党の、首相がですね、衆議院を解散して総選挙を強行するということの憲法上の根拠となっている憲法第7条、天皇の国事行為の規定の第2項と第3項が国事行為の規定じゃなくて国政行為の規定に差し替えられていると。それはマッカーサーがわざとアメリカの傀儡政党自民党、あるいは吉田自由党とか鳩山民主党、そして保守合同して岸信介、自民党、そして延々と続く自民党政権と自公政権と、その首相がですね、衆議院を解散して総選挙を強行して
したからこそ自民党が3回の例会を除いてずっと日本の政治を独占してきたと。そのことをですね、これは憲法改正必要ないんですよね、文言が差し替えられていると、文言が違うんだと、訂正なんですよね、憲法の文言の訂正ということだから、国会での議決があればですね、もう訂正できるんですよ。そうするとはっきりと日本の首相には衆議院の解散権はなくなるということで、自民党が総選挙で勝つことはなくなるということで、政権交代が確実に起こりますよね。そこから始まるんじゃないですかね。だからそういうことを山本太郎が言えばいいんですけど、彼は分かってないんでね。なるほど、一部のお話を聞いての印象を持ったらいけないということになりましたと、すいませんでしたと。そうですよね、やはり情報は総合的に見ないと、多角的に見ないと、何が本質かっていうのは分かんないですね。なら、まあ、いつも言ってますように、幹を見ないで枝葉ばっか追ってるとそういうふうになっちゃうんですね。だから世の中もう毎日毎日いろんなことが起こって、それはもう枝葉の葉っぱでしかないんですけど、その枝葉に隠れてる幹、正体は一体何かということを透視する力、洞察する力が必要ですよね。Kさん、第10回根っこ勉強会テーマ、学問に犯罪学はあるが、権力犯罪学はないのかと。まあ、こういうのをやりましたね、テーマでね。要するに権力者が犯罪する、国家権力犯罪に対しての学問がないんですよ、日本にはね。犯罪学になって、だから民間人、我々一般人の犯罪、どうでもいいような犯罪とか、国家権力犯罪、政治家とか官僚が国家権力を使って犯罪を犯すというのが一緒になっちゃってて、どっちかっていうと一般人の、刑法上の犯罪等々がメインになる犯罪学しかないということで、これはもう完全にやらせですよね。そういうふうに持ってってるんですよね、学問の中で。それで、この私がフランスでこういう裁判、特別裁判所があるんだってことを初めて知ったのがこの記事だったんですね。これぜひ皆さんに紹介してください。フランスにはこういう現役の閣僚の国家権力犯罪も捜査できんだよという裁判所が、特別裁判所があるんですよっていうこと、誰も知らないでしょ。まず100人中いたら100人知らないんじゃないですか。よっぽどの法学者、憲法学者、あるいはフランスの政治学者、政治とか法律に詳しい学者とか、ほとんど知らないですよね。これ画期的ですよ。それと、いかに、参考資料としてフランスの このウィキペディアに載ってた、日本語のウィキペディアでは出てこないんですよね。特別裁判所だとということですね。で、職務上での犯罪ですよね。そして1993年、だから比較的若いっていうか、で15名の裁判官がいると。
でそのうち12名が国会議員と、6名が下院議員、それから6名が上院議員と、現職のですね。で残りの3名は治安判事と、そのうちの1人が裁判長になるということですね。それで、議会議員裁判官、国会議員裁判官は議会の総選挙または補欠選挙のたびに更新され、下院及び上院によって議会が送り込むんですね、選んで。そして治安判事、治安判事っていうのは裁判官が検事や検事の職務も担っているというフランス独特のあれですよね。治安判事、イタリアもそうか。また治安判事の任命はハキーンという、日本の最高裁にあたるハキーンによって選出されると。そして必ず一人の裁判官には補欠が決められていると。万一やった場合すぐに、代行できる人がいると、こういうあれですね。そして下記のように日本国憲法第76条1項司法権、2項特別裁判所の禁止が規定されているのはなぜなのかと、こういうことなんですね。わざわざ特別裁判所を禁止してるんですよ。これは何なのかと、何のためですか。これはもうマッカーサーですよ。で一項は最高裁だから下級審と最高裁だけが司法権を持つと、1項。それから2項が最高、特別裁判所はこれを設置することはできないと、わざわざ言ってるんですよね。これはもう明確にその当時憲法裁判所の設置を禁止するっていうのが目的でしょうね。でこの3項をついでにアップしておきますけど、笑っちゃうよね。すべての裁判官はその良心に従い独立してその職権を行い、この憲法及び法律にのみ拘束されるっていう、3000名いる日本の裁判官にあなたどうなんですかと、良心にのみ従ってるんですかと、憲法と法律のみ従ってるんですかって聞きたいよね。こうこれ一人一人のアンケートを取ればいいんですよね、匿名で。そうすると 99.99% はそんなことはないと、憲法違反だって言うんですよね。でなぜこういうふうになってるかというと、この答えですよね。それは日本国憲法を起案制定した GHQ マッカーサー司令官が米国傀儡政党の内閣総理大臣に長官の任命権を与えたんですね。憲法第4条の2項で、天皇の名において内閣総理大臣が指名した最高裁長官を天皇が任命するという項目をわざわざ作ってるんですね。だから最高裁を抑えてるから、最高裁以外の連邦裁、憲法裁判所なんかは一切禁止すると。最高裁に司法権を独占させるために憲法裁判所をはじめとする特別裁判所を全て禁止にしたんだと、そういうことですよ。これが今日のメインテーマですね。
独立していないと、事務総局の何これ砂月さん、事務総局の目配りか、目配りばかりと、そうですかね、ということです。何でしたっけ。そして今日の推奨本ですね。あ、この石井太閤さんの本は今日と明日でもう終わりにしますって、もう十分この小池百合子の正体っていうのが分かって、これ以上、扱う時間がもったいないと、こういうとんでもない正体が分かりましたよね。今日61回目です。で、今日読むとこ、第7章のイカロスの翼で安倍との微妙な関係、これ2ページ、それから希望の党から総理を狙うと、これが8ページだから、ちょっともう今日明日で終わらせますんで、今日はちょっと長いですけどね、ここ読んじゃいますね。安倍との微妙な関係、安倍政権は2017年2月を境として大きく揺らぎ続けていたと。森友問題、家計問題が国会で厳しく追及され、防衛大臣に起用された稲田朋美の存在も追い打ちをかけていたと。政治家として経歴の浅い彼女が突然防衛大臣に抜擢されたのは、小池が都知事になった直後の2016年8月3日であると。都知事選の最中、小池は何のとなく女性初の防衛大臣任命してくれたのは安倍総理だと自分の経歴を誇らしげに語った。安倍はこうした小池の発言を不快に思い、その記録を上書きしたいと考えて、寵愛する稲田を防衛大臣に起用したのだろうか。だがこの人事が政権のアキレス腱となると。稲田は小池同様、最高権力者の庇護を受けて政界の段階を3番飛ばして駆け上がったと。小池ほどの野心家ではなかったが、同じように実力が欠けていたと。小池がアラビア語の絵付けをした茶碗をアメリカ訪問にあたって手土産にしたように、稲田は自分の顔写真がプリントされた包紙で一つ一つをラッピングしたチロルチョコレートの詰め合わせを2017年2月に来日したマティス国防長官にプレゼントし、相手を唖然とさせたと。6月にシンガポールで行われた安全保障の会議では、フランスとオーストラリアの防衛担当大臣が自分と同じく女性であることを取り上げ、英語で見ていただいたら分かるように、私たちは同じ性別で同じ世代で同じようにグッドルッキング、容姿が美しいとスピーチして顰蹙を買ったと。小池がライス国務長官の横で、私をどうぞマダム寿司と呼んでくださいと語った姿に重なると。稲田は国会での答弁が二転三転して野党から集中的に攻撃され、就任から約1年後の2017年7月26日辞任へと追い込まれたと。安倍と小池の関係は脇目には分かりづらいものがあったと。都知事になった直後の2016年8月4日、小池は安倍に就任の挨拶をするため首相官邸を訪れた。マスコミが殺到したと。小池は笑顔を浮かべて安倍と握手をしたと。都知事選では自民党も小池さんにきつい一本を取られました。あとは一見穏やかな会話が進んでいったと。年明けの2017年1月10日、小池は年始めの挨拶に官邸を訪問、安倍に身体を寄せると無言で背後の襟を取り、戸惑う総理をよそに五輪バッジをつけたと。テレビではこの場面が中継された時、男性タレントが銀座のママみたいだと小池を評したと。安倍は胸のバッジをその後すぐに外したというと。
都知事選では自民党が元官僚の増田のりやっていうのかなを立て、無所属の小池と徹底して戦った。だが安倍自身はこの選挙戦に関与せず、増田の応援に一度も立たなかったと。負けると分かっていたからであろうし、小池人気があまりにも高かったため関わりたくなかったのだろうと。応援した相手が敗れても総理の看板に傷がつくと。敗れてはか、総理の看板に傷がつくと。小池はまた自民党本体とは良好な関係であろうとしていたと。小池さんは安倍さんには東京都議都連と戦っているだけで安倍さんに反旗を翻すつもりはないというような発言をしていたようですと。都知事になってからも安倍さんの携帯に、甘い声で電話をかけてくる。安倍さんは周囲にあのすり寄り方はすごいよねと言っていたと。政治評論家と。安倍さんは胸にバッジをつけられたのは不快だったようですと。小池さんらしい振る舞いですが、安倍さんはそういうことをされても嬉しくはない。そもそも小池さんのことが苦手なんですと。週刊誌記者と。小池は自民党都連はもとより都議のことなど目に入っていなかったと。自分は常に、政党の中心にいたと。今もトップと近いという自負があり、都連と いくらぶつかったところで、怖くもなかったと。自民党の大御所二階俊博幹事長との親密さを見せつけることで自民党都連を牽制したと。日本は縦社会であると。組織のトップとつながり下を掌握するという彼女の処世術がここでも発揮されたと。で、希望の党から総理を狙うと。安倍が森友家計問題で調略するに従い、メディアは小池総理待望論を盛り上げていったと。ポスト安倍の最有力候補は小池であると。小池自身が誰よりもそう思っていたのではないだろうかと。総理の座はそこにあり、手を伸ばせば届くと。だからこそ都議選後、小池は素早く動いたのだろうと。都民ファーストの会の国政版日本ファーストの会を立ち上げると、側近の若狭勝に代表を任せたと。すぐるっていうのがね。さらに若狭は希望の塾の国政版気象塾を創設し、塾生から次の衆議院選の立候補者を選びたいと発表したと。つまり小池が若狭を使いつつ国政新党の結成に動き出したのであると。するとすぐさま細野豪志が民進党を離党してそこに加わったと。バカだね細野もね。都議選で都民ファーストの会に参拝した責任を取り、民進党は連邦代表が辞任、代表選が行われ、9月1日前原誠司が選ばれると、彼は党の人気回復の起爆剤として幹事長に山尾志織を抜擢すると発表したと。山尾は1974年生まれ、まだ43歳だったが元検事で法律に明るく要望も華やかで、リベラル層を中心として非常に人気が高かったと。子供を持つ母親であることを前面に出し、国会では若い女性がブログに書いた保育園落ちた日本死ねという文句を披露しながら、待機児童問題を安倍総理に激しく厳しく迫り、一躍民進党の新しいヒロインとなっていたと。小池百合子に山尾しおりと。安倍政権にとって世論を味方につけた、とりわけ2人の女性はそれぞれに脅威であったと。いつ解散を打つかわからないという微妙な空気が流れる中で、9月7日ある出来事が起こったと。山尾の異性スキャンダル、週刊文春が報じられたのだと。山尾の幹事長内定は取り消され、前原の任命責任まで問われることになり、民進党は大混乱に陥ったと。これを見て素早く動いたのは官邸だったと。先に伸ばせば小池新党が結成され勢いづいてしまうと。
総理は17日に28日の臨時国会の冒頭に解散すると決め、翌日の新聞各紙が一斉にこれを報じたと。野党は解散の大義がないと強く反発したが、流れは変えようもないと。民進党、共産党の党首と並んで日本ファーストの会代表として若狭がインタビューに応じたが、あまりにも不慣れで頼りなく、取材をした秘書たちの評判は芳しくなかったと。安倍は25日の午後6時には総理記者会見で正式に解散を表明する運びとなっていた。先手を打つつもりだった。ところが思いかけない反撃に遭うと、突然小池が都庁で2時半から臨時記者会見を開き、国政新党希望の党と書かれた冒頭を掲げ、高らかに新党結成を宣言したと。この度希望の党を立ち上げたいと存じますと。これまで若狭さん、細野さんをはじめとする方々が議論をしていたけれど、リセットして私自身が立ち上げるということで直接絡んでいきたいと。若狭や細野に任せていたが、都知事をしながら自分が先頭に立ち、新党の代表として選挙を戦うというのであると。永田町には激震が走り、日本中が揺れたと。6時から行われた首相の記者会見はすっかり霞んでしまったと。翌日の新聞一面では安倍の扱いがやや大きかったものの、テレビ報道は真逆となった。すべて小池で埋め尽くされ、ワイドショーの話題も独占、リセットの言葉とともに希望の党が宣伝されたと。小池劇場の幕が再び上がったんだと。都議選から3ヶ月も経たぬうち、朝から晩まで小池の動きが報道されたと。自民党の反安倍分子といわれる野田聖子や石破茂が合流して、第二自民党的な政党が誕生するのではないか、いや野党再編が進むのではないかと年配の政治記者たちは色めき立ち、日本新党結成以来の興奮、数十年ぶりの大事件、小池新党で女性初の総理誕生だと打ち騒いだと。永田町を日本を女一人がかき回していたと、あっぱれだという人もいれば、批判の声も一方にあったと。都知事になってまだ1年と少し、東京から日本を変える方が改革の早道だと思ったから都知事になったと語り、その次には思うような統制をするには都議会を制する必要があると述べて、都民ファーストの会を立ち上げ勝利したばかりであると。もう都議会に邪魔する勢力はなくなったのだから、ここから自分の主体するべき都政を存分にすべきである。それなのに小池は思うような都政をするには国政を変える必要があると語って、国政新党を立ち上げると言い訳をした。だが誰の耳にもそれは奇弁と聞こえ、都民の全面的な共感は得られなかったと。彼女はただ上を目指しているだけで、理由は後からつけられる。都知事になってなったなら次は総理に、都知事として政治家として何かをしなしたいわけでもないと、政治家としてより上の地位につきたいだけなんだと。ならばいっそ都知事の座は静かに譲って、深く新党の党首として急ぎよくか、新党の党首として堂々と衆議院選に出馬すべきだという意見もあったと。都政に専念すべきという意見と割れたと。小池は1年前の都知事選ではアベノミクスを礼賛し、東京でアベノミクスをより強く実践するために都知事になりたいと語った。その後も表向きは安倍に強順さを示していった。ところが希望の党を立ち上げるや表現すると、日本の経済は良くなっていないと述べて、アベノミクスを痛烈に批判し、反安倍姿勢を鮮明にしたと。一方民進党は混乱を極めていたと。山尾スキャンダルで揺れる中での解散、前原代表は散々に批判されたと。細野の後を追い、勢いのある希望の党へ鞍替えしたいという動き出す議員も後を絶たなかった。野党でどう共闘するのか、希望の党とどういった関係を結ぶのか、幹部の意見は割れていたと。そうした中で26日夜、前原は秘密裏に小池に会いに行く。前原も日本新党の出身であると、話ができる仲だという自負に、おごりがあったのだろう。山尾を起用とした失点を
取り戻したいという焦りもあったのだろう。翌日の27日午前、希望の党は結党記者会見を都内のホテルで行ったと。メディアが殺到したと。その会見は小池の意向が存分に反映されたと。小池による小池のためのものだったと。ある PR 会社が会場を仕切ってたと。壇上には空席の椅子が2列あり、結党メンバーの面々が登場するとそれぞれ椅子に着席していったと。若狭と細野は 前列中央に、空席一つ挟んで腰をかけると。結党メンバーは全14人が着座したが、中央の椅子だけが空いていると。14人の顔ぶれを見ると12人までがネクタイを締めた男性で、女性は保守政党日本の心に所属し、タカ派として知られる中山京子と高田邦子だけだったと。会場に突然、コツンコツンという音が大音響で響いたと。演出を 何も聞かされていなかったのだろう。前列の 若さでさえ落ち着きをなく会場の左右を 見ましたと。すると巨大なモニターに動画が映し出されたと。暗闇の中を靴を音高く歩く女性、緑のスーツに白いハイヒールという装いは小池を彷彿とさせると。タバコを吸う男や白髪頭のおじさんが女性に向かって歯向かう気か、組織なめんなよと、変えられると困るんだよと罵声を浴びせると。既得権、隠蔽体質、組織の圧力、進まぬ政治の文字と光に向かって歩む女性の姿にはいつもにかスーツを着た冷々しい若い男性たちが連なっていくと。さらばしがらみ政治の文字が浮かぶと。動画が終わると司会者が声高らかに告げたと。着物党代表小池百合子が登場いたしますと。首に緑のスカーフを結んだ小池が現れと、壇上の14人は拍手して迎えたと。彼女は中央の空席に着座したと。動画と同じく彼女の周囲を囲むのは彼女よりも若い男性たちであったと。マイクを握ると小池が流れるように話し始まったと。しがらみのない政治、そして、大胆な改革を築いていく新しい政治を、まさに日本をリセットするためにこの希望の党を立ち上げましたと。リセットするからこそしがらみがないと。いえ、しがらみがないからリセットできると。今この会場に日本をリセットしなければ、国際間競争、また日本の安全保障等と十分守りきれないのではないか。そんな仲間が集まりましたと。日本にはあまりありとあらゆるものがあります。でも日本には今希望が足りないと。寛容な、そして改革の精神に燃えた保守新しい政党ですと。彼女のスピーチは8分間に及んだと。その間周囲の男たちは何をすることもただかしこまって座っていたと。午後のワイドショーほどのチャンネルもこの政党記者会見の話題で埋め尽くされたと。そこへさらに民進党と希望の党が合流し、一つの党になるという信じがたい速報がもたらされ、ワイドショーは騒然となったと。永田町では今度は自民党が慌てる番だったと。党員たちはうろたえ、森友家計問題で揺れる中で解散しを決めた安倍を反対ミス政権交代の可能性が生まれたじゃないかと口々に批判し始めると。安倍は倒される、小池をが攻め込んでくると。都知事選で自民党都連が味わった恐怖を今度は自民党本部が官邸が安倍が味わうことになったと。翌29日民進党の前原代表は両議員総会で希望党への合流を正式に発表し了承されたと。全員が民進党を離党して希望の党に入党する、全員で希望の党に行くのだと前原は強調したと。政権交代を実現する大きなプラットフォームを我々が作る、名も捨てて身を取るこそ決断理解をいただきたいと。民進党を潰してでも一つの大きな塊を作らなくては安倍政権をとても倒せない、勢いのある希望の党に自分たちを吸収させると。苦渋の決断だという説明にはそれなりの説得力があった。ところがこの前原発言を受けて小池のもとにコメントを求めて走ってきた記者たちは、
あ、何、キツネに包まれたようになると、小池にこう言われたのかなと、民進党と合流という認識がないと、希望の党に希望して入党する形、入党するかなと、安保法制に賛成しなかった人はアプライ志願してこないと思うと、全容を受け入れる気はないと、憲法観や安全保障で考えの一致しない方にはご遠慮いただくと、前歯の説明と食い違い、一体どういうことなのか、どちらの言い分が正しいのかと、前歯と食い違いの間で了解事項に誤解があったのかと、それともどちらか約束を一方的に破ったのかと、翌日さらに小池はこう言い放ったと、さまざまな観点から絞り込みをしていきたいと、全容を受け入れるということはさらさらありませんと、さらさらという言葉にことさら力がこもっていたと、この場面が何度となくテレビで放映され、民進党議員たちは唖然としたと、愕然としたと。でなぜ小池に答え、こんなにも抱かだかな態度を取らなければならないのか、何よりも憲法改正や安全保障に反対するリベラ派は拒否するという発言を聞いて、民進党議員たちは混乱した、公認が得られなければ死ねと言われるのに一緒だと訴える、問いめたと。なぜこんな齟齬が生じたのか、誰にも分からず、また説明もなかったと。長かったですね。それで明日最後ですね、排除発言と、ここ読んで終わりです。ここが5ページぐらいですね。ということで、次に2冊目の本ですね、鈴木恵子さんの、砂月さん、リセットしたのは国際的日本の信用と、お話を動画は思い出しました、本当に劇場政治ですねと、圭さん訂正、独立してないと、事務局、あ、これは最高裁事務総局ですね、1時間17分ですね。でこっちの本を読みます。ここは今日が73回目ですね。娘婿クシュナールは米国を中東戦争に向けて誘導すると、トランプはどこに向かって進んでいるのか、ここでは前の別の視点から述べておくと、トランプ一家はトランプ本人、3番目の妻メラニア、娘イバンカ、娘婿クシュナの4人であると、その他子女については割愛すると、本書の立場からは右の4人はいずれも問題がある人物だと、だがここでは各人について、証論している余裕はないと、ここでは娘婿クシュナルについて述べておくと、娘婿クシュナルはユダヤ人、ユダヤ教徒だと、本書は民族差別、宗教差別をする立場ではないと、本書の立場からは民族や宗教などはどうでもよい問題ではないと、本書の立場から問題なのは娘婿クシュナルがイスラエルの手先として動いていること、そしてトランプ一家、トランプ本人がクシュナルに洗脳されている、付け加えて言うならば娘婿クシュナル背後にはキッシンジャー元国務長官が存在すると、まあ、さらにその背後にはユダヤ国際金融資本家が存在すると、そういうことですね。背後例ですね。投資1、トランプ一家はイスラエルの手先であると。投資2、トランプの娘婿クシュナルが米国を中東戦争に向けて誘導すると。トランプの娘婿クシュナルは米国をいかなる戦争に向けて誘導するのかと。それは中東戦争だと。彼は米国をイスラエルの手先として動かし、中東戦争を勃発させる、中東戦争が勃発するだけなら構わないと。本当は構わないとは言えないが、ここではギリギリのこのような表現を許してほしいと。本書の立場からの問題は、近未来の中東戦争は中東戦争に止まらない、それは第三世界大戦を巻き起こすということだと。そして米国内部にはそれを支持する大勢力、キリスト教福音派が存在すると。それについては先に述べたと。第2章、米国は中東戦争に向かって爆心すると。
これはそうでしょうね。だからトランプの再選を、ね、熱烈的に支持するのが、キリスト教原理主義の福音派ですよね。それが3割とか4割いるんですよね。だからあれほどのさまざまな失政権力犯罪を犯してもまだ 40% の支持をキープしてるっていうのはほとんどがカルト宗教の信者です。彼らは新約聖書の中で言われてる人間およびこの世界は1週間で神が作ったと、そしてハルマゲドンが起こって、キリスト神を信じる者とそれから無神論者あるいは多宗教の者たちとの最終戦争が起こり、神を信じる者が勝利して、神が降臨して、世界平和が訪れるという終末思想を信じてる人が 30% 40% いるっていうのは信じられないですよね。ということですね。だから彼らは中東戦争第三次世界大戦を望んでるんですよ。ハルマゲドンですから。トランプでもバイデンでも背後は何とか勢力、選挙によらない卑劣な護憲派潰し、許されない選挙、リセットしたな国際的日本の信用と、ということですね。ということで今日読んだところのタイトルだけ、今日は2つのところを読んだんですね。長かったですけど、もう早いとこ終わらせたいですよね。それと鈴木恵子さんの本、ということですね。そして次が、コロナパンデミックの最新情報で、国内ですね、第4部日本と世界の最新情報、新型コロナウイルス22日4人死亡461人感染と、国内 NHK ニュースですね。で感染者の数が全部で9万5804人と、死者が1704人と、で東京都はプラス185人で2万9520と、大阪がプラス0なんですね、1万1700、神奈川がプラス55で8154と、から沖縄はプラス38で3048と、そして感染者が一番少ない岩手県プラス0で26、次に鳥取県でプラス30、プラス0で34人と。そして19日の速報値で PCR 検査が1万1763ということですね。
だから10万台なんか全然なってないですね。戦争勢力ですね。軍産複合体ですね、背後は。ということです。そして世界の最新情報で AFP の10月22日付、死者数は21日午後8時時点で全世界の死者数が112万6000人と、で感染者数が4085万人なんですね。4000万人突破したんですね。で1日に20日の1日で全世界で6636人が死亡、38万2000人が新規感染と。で死者の増加幅が最も大きいのはアメリカ854と、次いでインド717、ブラジル655と。だからトランプなんかはもうあれですよね、マスクもしないで直接有権者を集めてですね、大集会を開いてるんですよね。雪丸松さん、大阪ゼロはおかしいと。おかしいですよね。東京ゼロもありましたよね、2、3日前、おかしいやつが。それで最も被害が大きいのはアメリカ、死者が22万1000人、感染が827万5000人と。次いで被害が大きいのはブラジル、死者が15万4000人、感染者が527万と。次いでインド、死者が11万5000人、感染者が765万と。メキシコ、死者が8万6900人、感染者が86万と。英国、死者が4万3900、感染者が76万と。人口10万人あたりの死者数が最も多いのはペルー103人、次いでベルギー91、スペイン73、ボリビア73、だから中国本土で発表された死者数は4634、感染者数が8万5715と。これがパンデミックの最新情報ですね。大阪は78人、あれこの NHK はゼロになってるけど、そうだよね、大阪のところは抜けてるんですよね、これね。そうでしょ、78人ぐらいでしょ。だって東京が185で神奈川が55ですから、ゼロってことないですよね。結構いい加減だね、この NHK のあれも。NHK のタイトル、そして、世界の最新情報 AFP、 ハロウィン渋谷訪問。だからハロウィン自体があれじゃないですか、キリスト教のあれでしょ、福音派の行事でしょ、行事でしょ、悪魔教ですよね、あれね。なんでそんなの日本の若者が狂ったようにお祭り騒ぎしてんのと。やめりゃいいんですよ、こんなので。画像、今日の画像、こいつは黒帯工房をやろうとしたってことで、ああ菅野さんのあれ、ああ今日あれだ、画像を印刷するのを忘れてましたね。今日の画像っていうのはその田中隆作さんが撮影したあのハンガーストライキ中の菅野さんがあの首相官邸前の横断歩道を渡ろうとしたら、それを遮って警官に取り囲まれたっていう現場写真だったんですね。それで、こいつは転び工房をやろうとしたというふうに菅野さんが警察を厳しく追及したと。から2枚目の写真というのが、斬首されて死亡した教師のサミュエル・パティさんがの国葬が、パリのソロモンの広場で開かれたと。パンテオンの 前ですよね。そこで、国葬で掲げられたパティさんの遺影ということですね。
から3つ目がタイ・バンコクで行われた反政府デモ、3本指を立てて抗議する参加者たちと、この3つなんですね。で結局タイの首相が集会禁止令を撤回して大規模デモ阻止できずということで、押し切りましたね。それでこれひどいですね。タイの国王っていうのがもう長期滞在ドイツにしてるんですね。ドイツに別荘を持ってて、そこになんか愛人20人を連れて、そっからなんかタイの政治にいろいろ指示を出してるってことで、マース ドイツの外相はタイの国政をドイツから取り行うべきではないと異例の苦言を呈したという、とんでもないやつだねこれね。タイの国王って資産が7兆円と言われてますよね。だからもうこんな国王を守る政治家もから軍人もいなくなるんじゃないですか。前の国王っていうのは非常に尊敬されてる国王だったんで、タイの王政を守ろうとする官僚たちとか軍人たちがいたんですけど、もうこのバカ国王に対してはみんな呆れて、だからこの戒厳令、集会禁止令を撤回したんですよね。だからようやくタイも王政打倒なんですね。これ王政打倒した方がいいですよ。こんなの7兆円ですよ。それでもうやりたい放題してるということですね。それとあとフランス教師殺害の実行犯、シリアのイスラム過激派と接触と、これだから殺し方もまさにIS がやってたイスラム国がオレンジ色の囚人服を着せて後ろから首を切っちゃうということで、残虐な殺害方法を繰り返したことと全くないですよね。だから IS に洗脳された18歳のチェチェン出身の原理主義者でしょ、ということ。それから菅首相解散を探る神経戦、来年なら4月7月9月の毎日新聞だ。本当毎日新聞もバカだね。相変わらず衆議院の解散権は首相にあるということを前提にしてこういう記事を書いてるんですね。憲法第7条の2項3項がでっち上げだということを書けよと、マッカーサーがそのように仕向けたんだということを書けよって言うんだよね。だからもともと内閣総理大臣には衆議院の解散権なんかないんだと、だから国会でその文言を訂正する決議を出せという記事を書けって言うんですよね。本当日本の毎日とか朝日とかろくでもないよね。こういう記事を流してるんですよね。で野党もそれに戦々恐々としてると。から6番目、菅首相のベトナムでのスピーチが露呈した教養のなさということで、菅首相のベトナムでのスピーチが幼稚で恥ずかしすぎると静岡県知事の指摘、菅首相に教養がないのは事実だというリテラですね。10月21日昨日付が今日のトピックスです。そして今日の注目情報として竹中平蔵市場と権力という 本の紹介してるんですね、長州新聞の今日付、これなかなか面白そうですね、この本。そして今日の重要情報としてリテラ、菅政権成長戦略会議恐怖の顔ぶれと、竹中平蔵、三浦瑠麗、中小企業は変えるしかない、持論の菅首相ブレーン、アトキンソンもと。そして内閣府の顧問に、高橋、誰だっけ、MMT 理論の高橋良一だっけ、あいつが入ってるんですよね。だからもう完全に MMT 理論派で、締めちゃったということでしょう、ブレーンを。高橋なんだっけ、
一見反安倍だけど実は安倍ブレンというタイの国王の隋の楊貴みたいな人物という、もう完全に無能ですよね。だからタイの王政は彼で潰すんじゃないですか。潰した方がいいですよ。こんなの7兆円の資産持ってるんですよ。圭さん、首相に衆議院の解散権がないということを常識にしましょうという、そうですよ。相変わらず解散権は首相が持ってんだっていう前提でこういうバカ記事を書いてるんですよね。全員 PCR 抗体検査しなければ無意味と、そうですよね。ということで何でしたっけ、あ、そうか、タイトル、今日のトピックスのタイトル、田中隆作さん、本当既存のマスコミは完全に無視してるもんね。菅さんの命がけの抗議ハンスト、田中隆作ジャーナルしかフォローしてないじゃないですか。から実行犯がシリアの IS と連絡を取ってたということで、完全に IS の指令ですよ。殺し方もそうでしょ。からタイ首相集会禁止令を撤回と、これは民衆の抗議活動が成功したってことですね。第1弾でこれは画期的なことでしょうね。で、長期滞在のタイ国王、ドイツが何これ、あ、問題視か。これ時事通信の記事だったんですけど、それが今日付けの、昨日付けか、日刊現代に載ってたんですけど、その元記事がもう見れなくなったんですね、時事で。だからわざと時事は消してんですね、これ。対国王批判になるからっていうことで、やらしいよね。から何、菅首相解散をすぐ、あ、それ、これですよ、バカな毎日新聞の記事。首相には解散権がないってことを言えよって言うんだよ。それから強要がないと、強要のなさがベトナムでのスピーチに現れているという。だから要するに初心演説ができないから行く必要のないベトナムとかインドネシアに行ったんですよね。時間稼ぎして、で今事務方が一生懸命やるじゃないですか、初心表明演説の原稿を書いてるんじゃないですかね。だから自分には何のアイデアもないんですよ、あいつは。あれと同じですよ、小池百合子と。何をしたいかっていうのがないと、ただ首相になりたいと、権力を握りたいと、それだけでしょ。から竹中平蔵、こいつなんかもうあれだよね、国家権力犯罪で一生刑務所だよね。楊公か、隋の楊公っていう皇帝ですかね。
これがバカな皇帝で隋を滅ぼしたっていうことなんですかね。そして最後、今日の重要情報、菅政権成長戦略会議、あんなバカな三浦瑠麗自称国際政治家だっつって、ということですね。時間が1時間と40分ですね。視聴されている方が30名、全体で115名、コメントが73件ですね。高橋陽一か。ということで今日の放送、木曜日の放送はこれで終わりです。現在日本時間で夜の11時55分では12時ですね。皆さんお疲れ様でした。遅くなっちゃいましたね。ということで、たくさんのコメントと、たくさんのコンティニューコインと、たくさんのギフトいただきましてありがとうございました。ということで今日の放送終わりで、また明日ですね、金曜日、できるだけ9時半前に開始したいということ、今日はちょっと遅くなっちゃ、10時になっちゃいましたね。ということで、今日の放送終わりです。お疲れ様でした。配信妨害なかった。